ーで行こうです。スターホースポケット始めていきましょう。松並ゆいです。さあ今日はもう飲みに行きましょう。たっちゃん、作物ができてるね。農園に行きますか。星4ですね。北斗ベガ、あ、SSR か。なんで虹色じゃなかったんだろう。作物ができてるね。農園に行きますか。プレゼントが届いてるよ。12万とかメダル。メダルビジネスが成立してないな。さあ前走、京都大賞典を勝つことができました。今回はジャパンカップにおそらく出走させることになるんじゃないかなと思います。ジャパンカップか香港か、状態ですね、状態によります。体重はバッチリだね。大根いい感じだね。ちょっと好きだな。まあまあかな。はあ。ブエナビスタ当選状態、レインドリーム。エイシンフラッシュ、ビクトアルピサ、トゥーザグローリーなど出てきますね。エビナさんで任せましょう。はい、何です。まだ484かもな。ベストバタージュどうかな。お、嬉しいか。よしよし。あ、状態が落ちた。今週はレースがあるよ。ねえねえ、いい仕上がりだね。まあ疲労か。いい感じだね。あ、戻らなくなった。ジャパンカップは出さない。登録をやめ、香港バーズに切り替えです。馬券は帰りの飲み代になるぐらいのオッズに貼るのが一番だね。香港の調教、まあまあかな、ね、これは。お、嬉しいか。よしよし。今週はレースがあるよ。ハンロースピード、いいじゃないの。出発力は SS であることは判明。あ、馬体がちょっと成長したのかもね。ベスト馬体重は変わった。488ぐらいかな。
っちから。一番人気だね。 2.9 が一番人気。ただいまより投票受付を開始します。初 G1 ですが20万の収支は3つついてますね。そしてカンパのロジストですね。もう一つがサムズアップに、他の日本馬は、あ、日本馬じゃないや、これ海外のレースだから当然だ。どうどうどう、一番人気。地は取ってない馬なんですけどね、両欠馬の期待かな。シャティン競馬場に芝 2400m、 香港バーズです。まあ片置きっちゃうのは3枠3番ですね。各馬のゲートインスムーズ、さあ準備が整いました。香港バーズ12頭スタートを切りました。2番カンパのロジスト、ダッシュがつきません。後ろに置かれました。果たして先頭に行くのは。ロストインザモーメントが先手を取りました。内を通って5番デュークボックスジュリー、その外スーッとシルバーポンドが上がっていきました。ミスターメディチがその後ろ、10番サラリンクス、そのうち1番バダバー、外から1頭9番トレイルブレイザー、内を通りまして7番レッドカボー、各馬第1コーナーに差し掛かります。それから11番サムザップ、その外12番ドゥーナデン、この辺りちょっと離れているカンパのロジスト、第1コーナー右にカーブを取って第2コーナー3番カタノキッチェムがこれを追う展開になりました。もう一度先頭から順を追ってご紹介しましょう。8番シルバーポンドがわずかに先頭、それからもう一頭ミスターメディチ、外を通ってロストインザモーメント、それから足毛の馬体デュークボックスジュリーであります。そして5番手にサラリンクス、バダマー、その後ろでやりましょうか。トレイルブレイザードキドキしますね。本当にレッドカドーがそのうちにいます。11番サムザップ、その外からは12番ドゥーナデン、差が開いてカンパのロジスト、今日もしんがりでどっしりと構えているカタノキッチェムとエビナ騎手、先頭は依然として8番シルバーポンド、そしてそのうちにミスターメディチ、前での競馬ロストインザモーメントとリュウイチ州、さあこの間は大舞台で力を見せつけることができるのか。カタノキッチェム直線伸びてくるのかどうか。先頭リュウイとロストインザモーメント、ここで先頭に立ったシルバーポンド、バダマーが内から合わすか、バダマーが合わした、カンパのロジストが差を詰めてきた、ずらっと横に開いての激戦だ、捉えるか。カタノキッチェム1着、3番カタノキッチェム G1 初制覇、獲得賞金は1000枚突破。ドゥーナデンもしぶとく伸びたんですが、その外カタノキッチェムが3位伸びました。やったね。1着2着12番3着2番以上のように確定しました。っていうとこでしょうか。どうかな。サメダルってなんだ。メロン。いい感じだね。ほぼく。はい、何です。クエスト達成、やったね。もうリラックスして回復力が早いのか。ねえねえ、ちょっと聞いてよ。はい、というわけで、カタノキッチェム見事に香港バーズ G1 を制しました。この
勢いをでに乗ってさらに頑張っていきたいと思います。 WBC も出れるんでね、どこまでやれるか楽しみです。今後も応援よろしくお願いします。応援といえばぜひチャンネル登録高評価お願いします。ブログツイッターやっております。説明欄にアドレス記載します。よろしければ見てください。この動画最後の20秒で関連動画動画プレイリスト表示されます。ぜひありましたら見ていただければ嬉しく思います。ご視聴いただきありがとうございました。ゲーム動画でいこうでした。